王子。早上好，おはようございます。中午好，こんにちは。晚上好，こんばんは。今回もいろんな初めて体験します。みゆの初ラジ。初ラジ。どうも、中学出身の歌手、そしてコスプレイヤーのりゆです。無理です。はい、前回の引き続きこの方と一緒にお届けします。はい、久保田茜です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。悪い、悪かった。りゆちゃんが悪かったよ。悪い女です。はい、レベルメイトの久保田茜ちゃんです。今回もよろしくお願いします。お願いします。くまちゃんに番組スタッフが事前アンケートをしたところ、うん、なんと私のコスプレ写真もチェックしてくれていると聞きました。そうなんです。もうね、インスタグラムを特によく可愛くてチェックしているんだけど、もう可愛いよコスプレ。コスプレの中だったら私はリゼロのレムちゃんのコスプレがすごい可愛いなと思って。てれですね。あとなんかさ、コスプレだけじゃなくて、なんて言ったらいいんだろう、こう日常の写真も上げてるじゃない、うんうん、あれとかもすごい可愛いし、スタイルもいいし、なんかいろいろ聞きたくなっちゃう、女の子として。おそうですか。あ、私もね、うん、あの前回も言ったんですけど、うん、熊田ちゃんのあのツイッターとか、あの本当に結構チェックしていて、少し前にが気になるツイートをしていたんですけど、はい、今回はそんなツイートをきっかけにこんな企画をやります。はい、私の推しコスメです。まだちゃん以前ツイッターに日本化粧品検定3級を取りましたとツイートしていましたよね。はい、これはどんな検定なんですか。これはですね、化粧品だったりとか、うんうん、正しいスキンケアの基礎知識を学ぶ検定で、なんかこう、あの私今21歳なんだけど、うんうん、周りのこう大学の、うんうんうん、大学生の友達とかが、はい、こう資格とかを最近いっぱい取ってて、はい、でそういう話を聞いて、なんか資格ってめっちゃかっこいいなと思って。そうかっこいいじゃん、ね、自分もなんか取りたいけど、うん、自分の興味があることじゃないとなかなか ね、ちょっと勉強できないなと思って、はい、私はあのメイクとかコスメがすっごい大好きだから、なんか調べたらこの検定が出てきて選びました。はい、あのスキンケアも検定しましたよね、うん、そういや本当にスキンケアはあの結構悩むことがいろいろあって、うんうん、なんかネットでいろんなこと調べると、うんうん、あのなんかいろんな人からなんかおすすめのものが、はいはいはい、でも本当にいっぱいあるから選べないですよね、うん、ねー、どういうこと、どういうこと。いや本当に選べなくて、うんうん、適当になんか、あ、これよくいいねと、とあのコメントとかあるから、うん、あ、にしようか。あ、そうでも私もやっぱ使ってみないと、うんうん、なんかその時の肌の調子だったりとか、あとこう人によるじゃん、はいはいはい、やっぱ私もこう口コミを見てこう学んだりしてる。あ、こういうのがね、あの中国で、うん、特定的な、うん、あの言葉があって、うん、なんかね、あの通訳したったら、うん、宿題やるの意味なんですけど、うんうんうん、あの中国語だったら、うん、做功课です。做功课。はい、なんかコスメじゃなくて、あの、うん、コスメだけじゃなくていろいろなもの、なんか旅行前にも做功课したら、なんか、うん、旅行しに行くのところのいい食べ物とか、うんうん、こういうのが調べるのも、そういうです。そうなん、日本で言うとその口コミだったりとか、うん、レビューみたいな
やつに近いのかな。なんかアプリとかでこう星5個のうちの何個とかさ、評価されてたりするのに近いのかな。はい、そうです。そう、コンクールは、うん、あの動き、うんうん、動きなんで、あのアプリとかなんかレッドブックというアプリがあって、うん、よく使ってます。そうなんだ、調べてみよう。はい、そしてコスメ好きの熊田ちゃん、そして私もコスプレイヤーとしてメイクをしてきたので、うん、今回はお互いの推しコスメを紹介しに行きたいと思います。ではまず熊田ちゃんの推しコスメを教えてください。はい、私の推しコスメはですね、じゃじゃん、今も持ってるんですけど、うん、このシャネルのアイシャドウです。高級品だ。そうなの、これあのファンの方にいただいて、はい、まあ、こう高級品だからあのちょっと使うたびにウフフってなるし、なんかねめっちゃ色味が可愛いの、見て、はい、色味色味、おちょっとオレンジベースなんだけど、そうですね、王道王道の感じ。そうそう、使いやすくて、はい、なんかねもうとにかく発色が上品なとこが好きで、うんうん、あとこうつけすぎちゃっても濃く濃すぎにならないからすごい使いやすくて。そうですね、こういうのがパールとかもめっちゃ上品ですよね、うん、そうそうそう。はい、続いて私の推しコスメは、気になる、お、ポーチかわいい。 いやめっちゃあのシンプル、うん、シンプルです。見たことあるぞ。それアイシャドウ、マックの、うん、マックですか、 MAC、うん、マックマックの、単色アイシャドウ、うん、オメカです。オメカです。色味見たい。あのアイシャドウなんですけど、うん、あの結構アイシャドウとして使ったことないんで、ほぼノーズシャドウとしてあの使ってて。あ、すごい。そうです、そういう使い方もあるんだ。シェーリングがあの特にノーズシャドウがハマってて、うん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 、もうノーズシャドウがないと無理なんですよ。そうなの。そう、もうほぼこういう感じになってて。あ、すごい、そこ見えコスメ。そうです、そこ見るにしてて、もうこれは本当におすすめなんで、あのノーズシャドウとしてあのみんな使ってください、私も使ってみよう。本当に使いやすいです。なんかね、あの普通のブラウンじゃなくてちょっとグレーっぽいな、うん、あの、うんうんうん、クールブラ、クールブラ、うんうんうん、そうです、すごい使いやすいです。馴染むんだ。はい、ちょっとシンプルなんですけど、これあのおすすめです。はい、はい、2人とも同じアイシャドウを押しました、うん、です。さすがドキです。しかも実はお互いにおすすめにしてほしいコスメもアンケートとして答えていたのですが、うん、私は熊田ちゃんにフェイスパウダーを聞きたくて、うん、私はですね、はい、あのリエちゃんにファンデーションを聞きたいっていう風にアンケートで答えてたんですよ。全部ベースですね。ねえ、すごい似てる。はい、びっくり。ということで後半ではそれぞれ推しのフェイスパウダーとファンデーションを教えちゃいます。ではここで1曲、熊田ちゃんの最新シングルのカップリング曲をお届けしちゃいます。こちらはどんな曲ですか？こちらはですね、あの漫画家の宇田のぞみさんと作曲の佐伯雄介さんによる、うんうんうん、あの青春恋愛 MV プロジェクトっていう企画からあの出てきた楽曲なんだけど、作詞は一般公募すごいした16歳の男子高校生がすごいすごいすごい担当してくれました。もう初めて、はい、のこうプロとしてのデビュー作品ってなるので、私もなんかすごく親心というか、なんか嬉しくて。で、はい、さらにこの曲はテレタマ あの第103回全国高等学校野球選手権の埼玉大会中継テーマソングにもなりました。はい、すごいですね。なんて言ったらいいんだろう、こう生きててさ、なんかすごく何かを発信したいって思うけど、うん、羞恥心に負けちゃって、あ、恥ずかしくて、分かる分かる、なんかこううまく発信できたりできない時があるんだけど、うんうん、でもそういうことじゃないよねって、こう羞恥心に負けないで自分の心の声にちゃんと反応してあげたいねっていう、みんなの背中を押せるような応援ソングとなりました。はい、それでは曲紹介をお願いします。はい、それでは聞いてください。熊田茜で自分自身。泥まみれ
一時僕の一大事君を見つめたでも眼差しはあいつを追いかけて届けしたのは8月4日水曜日にリリースされた熊田茜ちゃんのサードシングル心流行るのカップリング曲から自分自身でした、はい、それの気になりますね。すごく気になります。気になるところがあります、あのハモ、ハモですか、なんかもう一人の声があって、そうなの、すごい気づいてもらえて嬉しい。なんかこのあのなんか主題、この歌の主題、すごく合ってて、なんか熊田ちゃんがさっきあの説明してくれて、あのなんか自分の出身がなんかいろんなことをやれるんけど やれなかったのでなんかね、あのこの男の子のハモもう一人であって、なんかねこれがもはや心の中にも羞恥心かなと思ってました。そうです、嬉しい、個人的な個人的な理解なんですけど、嬉しい。なんかりゆちゃんに感じてもらえたことを今すごく聞けてすごく嬉しいし、あとその男の子のハモは実はこれを作曲してくれてる大木祐介さんの声なの、レコーディングもあの私がレコーディングしてる時にディレクションしてくれたりとか、で実際にそのハモもあの、男性のキーだったから大木さんがこう歌ってくださったりと、本当に私にとって思い入れの深い歌になったから。そうです、この味がありますよ。いや嬉しい味わってほしい。はい、それではですね、私の推しコスメ後半です。はい、私は熊田ちゃんにおすすめのフェイスパウダーを聞きたいとお願いします。はい、持ってきました。私が今全力でおすすめしたいフェイスパウダーなんですけど、キラキラです。可愛いでしょ。はい、可愛いです。あのミラノコレクションのフェイスアップパウダーとなっております。これちなみに何年の何年なんですか。実は2020年ので、去年のなんだけど、はいはいはい、去年のだったから安く売ってたの。あ、そうですか。でちょっと、これもなかなか普段だとちょっと手が届かない感じだったの、私からすると。だから、これなら買えるって思って
初めて買って使ってみたんだけど、キラキラ、そうもうね、パッケージも可愛いし、はい、なんかねもう塗ってびっくりというか、本当になんだろう、マシュマロ肌というかふわって肌に乗ってくれるから、もうこれはねぜひ皆さん使って見てもらいたいなって思っちゃう。そうですね、このパウダーですね、あの毎年、新しいパッケージがあるので、あの実は私も、17年の時は買ったことあって、本当に使いやすかったです。いいよね。もう今も使い終わってて、もう紅白になっちゃった。そうです。でも、ね、はい、このケースも可愛いから取っときたくなっちゃうしね。そうです。はい。はい、では続いて私がおすすめするファンデーションなんですけど。うん、聞きたい。ファンデーションあの2つが持ってきましたよ。うん、これどっちも知らない。一つ目は。うん、あのシュー上村さんの、何でしたっけ、あのアンリミテッドアラスキングヒート、あ、待って、でも私それさ、なんかこうコスメが好きな YouTuber さんの見ててめちゃめちゃいいってなんか言ってて気になってたやつかも。そうですね、あのこれはですね、あの結構あのマットツヤな感じで、なんかね好きな理由は、結構あの色味があのなんかよくファンデーションだったら夜に見るとちょっと暗くなって、これは結構持ち、もうそうなんだ、色持ち、いいね、色持ちするんだ。そう、そしてあの、崩れないというか崩れにくいマスクだもんね今。そう、でも、これはね今の私にとってちょっとマスク毎日つけてるから、ちょっとあっ分厚い、あーそうなんだ、最近はこればっかり使ってて、何それ、これは何ブランドでしたっけ、あのマキアージュ、マキアージュドラマティンクヌードジェリーです。ジェリビビです。すごいなんかコンパクト。これはあのなんかねあの結構あのランキングは上で、そうなんだ。なんかマスクつけない、マスクにつけないの、あの MC みたいな、あ、CM? あ、CM 惜しかった、逆だったCM 見て、あ、つけにくいんだって、あ、そうなんだ、早速買いましたけど、実際にマスクにつけます。おー、つけます、いいね、つけますけど、でも薄いし、あのみずみずな感じで、伸ばしやすいんだ。そう、伸ばしやすくて、あの薄いの方が今なんかマスクずっとつけてるから薄いの方がいいと思う。確かに、ちょっとそれ使ってみたいな、はい、これ結構使いやすい、買ってみよう。シュー上村さんの方がなんか、あのステージにも結構使いやすいと思って。そうなんだ、はい、じゃあちょっとメイクさんが持ってたら頼んでみるのもいいね。そうですね、はい、ということでお互いの推しコスメ紹介しました。気になる方ぜひぜひチェックしてみてください。続いては番組の恒例のこちらです。おいしい推し日本にあるおいしいものをリスナーさん、あの水槽さんから教えてもらってますが、今回はそうですね、ゲストの熊田あかねちゃんに紹介してもらいます。はい、実際に私が食べて素直な気持ちでランキングをつけていきます。ドキドキするな。はい、ランキングは厳しいです厳しいの？厳しい、じゃあちょっと入れるといいな。私が今回持ってきた美味しい推しは、ポン菓子です。ポン菓子どうですか、聞いたことありますか？うん、聞いたことないです。お、これはあの駄菓子屋さんとかスーパーとかでも売ってる、なんかね、パッケージに人参って書いてあって本当にあの野菜の人参みたいな、こう袋に入ってる、こうポン菓子が私すごい好きなんだけど、なんかね、そうお米、でできてて、なんかね、すごいね、作り方はどういう感じですか？作り方はなんかちょっとポップコーンみたいな感じで、なんかこうポンってなる。あれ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 、
あ、あれ日本でもあるんだ。そう、なんか中国で昔は結構こういうのが、あの普通に街の中で、うん、あのおじいちゃんみたいな人、うん、こうやっておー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 そしておーおー回ってて回っててポーンってめっちゃあ、でかい音。そうです、めっちゃでかい音。そうなんだ。なんかね、中国にもあんのかな。そう、なんか食べるより見るの方が楽しくて。そうです、もはやパフォーマンス。そう、パフォーマンスみたいです、そう、これがね、もうめちゃめちゃ美味しくて、なんかね、食べ始めると夜とか止まんないのよ。はい、魔の食べ物です。はい、しかも牛乳とかに入れても美味しいです。なので、そうですね、はい、今もう手に入りました。お、さすが人参です。さすが人参です。引っこ抜いてきたかのような。さすが人参です。はい、食べる前に一緒に写真を撮ります。お、写真を撮ります。イエイ。はい、ポン菓子と一緒に写真撮りました。そして写真はリーユースタッフツイッターに載せておきますので、リツイートとかお願いします。もちろん。開けます。いただきます。開けます。人参どうかな。初めてなのドキドキしちゃう。あ、開くかな。あ、失敗しました。あ、できた、できた。おお、うん、わかるわかる。この。え、すごい、中国にも似たのがあるのかな。そうそうそう、もうほぼ一緒。あ、そうなんだ。まあ一緒。はい、いただきます。はい、このわかるわかる、懐かしい味です。食べたことあります。食べたことあるんだ。一緒です。あ、一緒なんだ。そっか、これ日本独自の食べ物だと思ってた。これはね、草米花です。上海だったら草米花です。草米糊です。上海語は草米糊です。草米糊です。へ、はい、日本語似てるよね。いや、発音とか。確かに。はい、そうです。ランキング、ああやばいやばいやばい、ゴーフル美味しい、ね、あーやばいランキング。そうですね、今のところは1位はタケノコの、なんだっけ、タケノコの里か、里。2位はキクフク、3位はゴーフル、4位はメンベ。あ、これは強いぞ。いきます。はいはい、今回の美味しい推しのランキングをつけていきます。ポン菓子は第3位でした。意外と高いです。本当に。そうです。ちょっと私に気を使ったんじゃない。これはね、それはないです。本当、嬉しい。ランキング見てください。でもすごい強い人が並んでるよ。強い人が並んでこれはね、美味しい。私も大好きな子たちが並んでるよ。大好きだ。どれ。全部。でもね、タケノコの里は、うん、待って、キノコの山食べたことある。あります。もう食べての上でなんだ。じゃあリエちゃんはタケノコの里派なんだ。竹派です。そっか。でも全部好きだよ。これはね、これはそう、なんか小さいの時は本当に好きで、あー、本当？もうパフォーマンス見て、これ持ち帰ってもう楽しい。そう、楽しい。パフォーマンス込みの。そう、楽しいですよ。嬉しい。はい。番組では水槽さんからこれ美味しいよという美味しいの食べ物を募集しています。番組サイトの上にあるメッセージフォームから送ってきてください。さて、コスメと食べ物の推しを教えてくれた熊田ちゃんですが、熊田ちゃんを推したいという方へ向けて最新情報をお願いします。はい、私のサードシングル心流行るが絶賛発売中です。 MV も YouTube にフルでアップされておりますので、ぜひ見て聞いていただけたら嬉しいです。
そして9月5日の日曜日にですね、オンラインサイン会の開催が決定しております。こちらの皆さんと1対1でゆっくりもう何でもこの曲良かったよとか、最近こんな服買ったよとか、こんなね、それこそコスメ最近買ったのとかも本当に何でもよくて、ゆっくり皆さんと一人一人お話しできる大切な、私にとって大切な時間となっておりますので、ぜひ応募してくれると嬉しいです。詳しくは公式サイトやツイッターをご覧ください。はい、そして私からもお知らせです。リーユーセカンドシングルカルベディエム発売中です。またフィーチャリングで参加しているジュブナイルさんのミラールージュフィーチャリングリーユーも配信していますよ。ぜひリーユーのことを押していって、押してください。押して、押して、押して、トイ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 。はい、ということで熊田ちゃん2週にわたってありがとうございました。こちらこそありがとうございました。めっちゃ楽しかった。本当ですか、ありがとう。いや楽しかったよ。なんかいっぱいみゆちゃんのことについても知れたし、はい、本当に私ずっと、うん、なんかどっかでこうゆっくり会って、うん、話せる機会があったらいいなっていうのを思ってたから、うん、今回ラジオに呼んでいただけて嬉しかったです。はい、はい、初印象なんですけど、うん、今はどうですか。聞きたいです。でもね、変わらず可愛い。本当に本当に可愛い。だけどなんかね、もしかしたらちょっとお笑い要素がそうですよね、あるのかなって思って。そうですよね、なんかね、もっと知りたくなっちゃった。この最近はね、ちょっと変わったんですよ。 あそうなの。そうです、最初2年前の時は、うん、とちょっと違ってて。そうです、人格が変わってて。え、そう、大丈夫。何があったの。あ、何があったのかな。はい、さて次回の配信は9月3日金曜日の夜7時からです。お楽しみに。ここまではリーユーと、そしてゲストの熊田茜でした。バイバイ。